来ました。ああ、どうしたんだ、ゼシカ。そんな真剣な顔して。うん、あのね、あなたにどうしても付き合ってほしいことがあるのよ。もうちょっと恥ずかしいけど、この際思い切ってやっちゃうことにするわ。しも、とりあえず目を閉じてくれない？いいけど、ほら、閉じたぞ。ありがとう、それじゃ行くわよ。あら。な、はい、おしまい。なんだ今のは。顔の両面に柔らかな食感が、まさかゼシカ。なんか変な想像してない？一応言っとくけど、今のは手のひらでほっぺを触らせてもらったのよ。下のほっぺって見るからに柔らかそうだから一度確かめてみたかったのよね。手のひら、そうかよかった。そうかよかったなのか。で、確かめた結果どうだったんだよ。想像通り柔らかくてもちもちだったわ。思い切って触ってみてスッキリしちゃった。ありがとう、下。これですね。なんかね、そのキャラクターを1時間以上パーティーに入れてると発生するようですよ。うん。で、その1回イベント起きたじゃん。で、2回目はこうなんか何回もこうやってね話してたら10分の1ぐらいの確率で起こるらしいっす。ちょっと1回やってみるか。もうこんな感じ。まあ、今回は見たからスキップするけど、こうやって話し続けてたら出てくるみたいですね。だから多分男女全キャラあるのかな。まあ、オルネーゼとかないのか。あるのかもしれない。俺が挙げてないだけで。その初回は 100% 発生するんだけど、それ以降は、あれだな。1時間、違う、10分の1で出てくるみたいな。らしいですが、行きましょうか。こいつは魔物の姿は見えないが、かなり強いやつの気配が近くに4つあるようだよ。つまり4匹強い魔物がいるってことだな。そういや怪しい扉が2つあるぜ。奥にも同じもんが2つあるみたいだ。どの扉からも邪悪で強い力を感じます。扉の先に強敵が待ち構えているようですね。望むところだぜ。俺の前に立ちはだかるなら倒すのみだ。どの扉からでもいい。早く行くぞ。魔獣魔人魔帝魔竜全部やんのこれ。獣のうなり声。待てよ。とりあえずそこの泉が気になる。チカチカ光ってるけど。ああなるほど、体力全開してくれるんだ。つまり4連戦ってことだな。行きましょうか。失礼します。おおすっげえ。あ、なるほどね。誰が来んのよ。お、ミュシャド。我はこの城を守る四天王の一人、ちょうど腹が減っていたところだ。貴様らのその体、八つ裂きにして食ってくれるわ。グオー。ああ、バフダメなのね。まあ別にかけてきたわけじゃないから。その場でかけちゃえばいいんだろうけど。とりあえず廃棄して、作るとするじゃん。で、マリベルが、クロスカッターからのルカナンをして、俺が分身剣。違う。任せろ。分身剣。これで終わりだ。無心攻撃をすると。これで終わりだ。これが多分一番火力が出せるかな。これで終わりだ。よし、どうだ。で、まあ俺が出し切ったら他の奴らが出すと。まあこれが一番安定するわな。これならどうだ。やるとするか。何したの今。これなら。おお、めんどくさいっすねこれは。任せろ。これで終わりだ。いやー、これ何体もまとめて当てれる。これで終わりだ。あれじゃないかもな。ちゃんと一体ずつ狙って倒さないと。いやー、めんどくさい。これちゃんとめんどくせえぞ。よいしょ。いってお前マジ。ちょっといやらしすぎんか。これで倒せたら本。あー、まあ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 、いいでしょう。無視。マリベルの可愛いセリフをフル無視する人。まあ、ちょっとねまともな戦闘なんで。これダメじゃん。そんな
逐一呼ばれてたらもうボス特攻するしかないじゃんね。あ、てかティンクルバトンあったわ。任せろ。運神拳。これで終わりだ。いや硬いしな。これで終わりだ。いや、ひるんでる今のうちにアックスドラゴンは倒しときたい。オッケー。で、あーちょっとまずいけど。てかこれあれだな。多分戦う前にイテツク波動してきたじゃん。ってことは他のやつらもいてつく波動してくるはずなのよ。つまりここで必殺技を温存しておく意味など全くない。え、いてつく波動って多分必殺ゲージも消すでしょ。これで終わりだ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 。俺の勝ちだ。行くぜ。よし、行きましょうか。ギガブレイク。まだやれんけ。これで終わりだ。よし。腹さえ減っていなければ終わりが負けるなと。しんどけ。うっ、いいですね、レベルも上がって。うまうま。あ、これ一応あるのね。やっとくか。なんか気持ち悪いしな。あ、消えるんだ。やるとするか。で、まあ始まったらバイキ、タンバリン、スクルトはベタにあるかな。ここはしとかにはまずいからな。よし、じゃあ次手前ここ行くか。不気味な笑い声が聞こえる。なるほど。ちょっとじりじりうるさいな。雷の音だかなんだか知らんが。さあ誰が来るの。おお、デスカイザー。ああ、なんじゃ。お主たちはわしの部屋入ってくるとは度胸のあるゴミ虫がいたものよの。ちょうど暇で仕方なかったところじゃ。その度胸に免じてわしが潰してくれるわ。覚悟せい。こいつめんどくさそうだな。いや、どうするか悩ましいとこではあるけど、ゴミ虫らしくひねりつぶしてやろう。これ一旦避けるじゃん。でルカナン決めて、間違えた。お前分身剣先しろ。貸す。お前分身剣しないとお話にならないんだから。いや、いいですね。これで終わりだ。いいですよ。いや、デスカイザー。いや、ちょっとこれやばい、これやばい。なんか間違いなく死ぬやつ。いや、もうまあ、それダサいぞ、お前ら。そのしもべシステムやめてくれよ。いや、もうボス特攻するわ。なんかめんどくせえもん。やるとするか。任せて。作るとバイキと。やるとするか。オッケー、バイキかけた。まあ、マリベルが一旦よし。ルカナうまいことかけて、でデスカイザーボス特攻しよう。ちょっと待ってうまいこと狙え。よし、もうめんどくせえ。他のやつらに構ってるのが逆に良くない気がしてきた。ここおとなしくちゃんとボス特攻できるやつが勝てるのよ。あ、これいいね。出しとこう。よいしょ。で、まああれだな、テンション貯めてっていうのをベタに決め。いや、マジかい。いや、これなんかさ、葉っぱだけは持ってこれないんじゃないのかなっていうのがあってさ、思うところで。わかるかな、これ世界樹の葉だけはあの女神像でも回復してくれないんじゃないかとすら思ってるんですよ今。
どうなんでしょうか。力は解放。任せろ。これで終わりだ。どこだ。これで終わりだ。違う。敵本体どこ。これで終わりだ。あ、いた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 。これで終わりだ。おら、死んどけ。行くぜ。あー、これ当たるかな。ギガブレイク。当たってる。これで終わりだ。このわしが。いや、戦略勝ちだろこれは。もや虫けらのような連中。長いな。よし、でここら辺の敵はもうだからシカトでいいんだよな。これで世界樹の歯が復活するかどうかなんで、あ、復活するわ。なんだ。なんだ、しょうもない。地響きのような足音。なるほど。こっちは刃。あ、こいつがあれだ、前戦ったやつだ。だからこっち先にするぜ。はい、よろしくお願いします。いやー、これナインの洞窟の BGM だな。洞窟、宝の地図か。パラパーン、パラパラパーン、パーン。にしても雷うるさくね。おほう、よくここまで来たな。お前たちには特別に褒美をやるとしよう。こいつを受け取るがいい。なんかポケモンみたいな SE、 なんなんそれ。ありがとう。あ、踊ってるわ、ナイス。とりあえずルカナンして、俺が分身して、揺れるのよ、揺れるのはもうやめなし。これで終わりだ。ちょっとマジで全然避けれてないじゃん。いや、意外とこいつあれだな、見た目に反してすばしっこいぞ。これで終わりだ。ここはジャンプ OK。 まあまあまあ、心得てますよ。いや、だるいって。これで終わりだ。攻撃に関しては大丈夫なんだよ。なんか敵の攻撃でひるまないみたいな装備つけてるから。でもそう、こういうことされたら困っちゃうんすよね。しっかりしてよね、ルカナンかけてバイキルトして、間違えた。バイキルトして、スクルトして、ピンクルバトンしてと。もうこれさ、このさ、パーティースキルが狙ってないの出ちゃう問題、これダメダメ。これで終わりだ。よいしょ。いや、にしても体力が。何当たりにいってんだよお前。よし、うーん、これダメ。あぶねえ。バイキしたからな。お、これたまるぞテンション。よし、きた。なかやるではないか。もっと褒美をくれてやろうか。これで終わりだ。え、これまた敵呼ぶの。これで終わりだ。そのさ、褒美をくれてやるで敵呼ぶみたいな、そんなしょうもない学校の先生みたいなことしないで。これで終わりだ。なんかご褒美とか言いながら宿題増やすしょうもない先生みたいなことしないでください。行くぜ。うらっ、黒板チョーク攻撃。俺はそれを今ギガブレイクと名付けたよ。やっぱりな、微妙なんだよな。タンバリンして、バイキルトかけて、スクルトして、当たってる、当たってるな。
かせろ。攻撃避けてからだ。でここで確実に当てると。これ帰ってくる。帰ってくるの分かってもカウンターは狙えねえな。よし倒した。こんな愚か者どもに。ブニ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 でかわちい。てか敵来なかったなこれ。やっぱ強そうなやつほど姑息なことはしないんでしょうか。世の常というかあるあるというか。お綱置き、お前まだ頑張ってんのか。お、なんか可愛く見えてきたよ俺。お前の、おい綱置き、お前そんな HP で回復してあげて。かわいい綱置きがひたすらかわいい。あ、ちょ待って、これさ、ちょ任せて。あいつらのいてつく波動でテンションが消えるか確認しよう。ごめん、半分ぐらい溜まってるからな。俺は綱置きを死なせないぞ。あいつと一緒にクリアしてやる。だから綱置きは来るんじゃない、俺たちがやる。そデュラン来んのかな。うわ来た。あ、本当にここまでやってくるとは。強き者たちを見事なり。弱く人間を守るために戦うお前たちと己のために戦うこの私、さて勝つのはどちらかな。せいぜい私を楽しませてくれ。では行くぞ。ポケモンみたいな SE しやがって。回復してくれよ。全力で行くぞ。簡単に死んでくれるなよ。やっぱテンションなくなるな。やるとするか。任せた。任せろ。運心剣。うわ出た。そのずるすぎ、ずるすぎ技、勝手に自強化するやつ。これで終わりだ。まあ、敵は自強化しちゃダメなんだよ。他を強くするとかだったらありだけどな。隙だらけ。これで終わりだ。当たってる。これはいい。戦いとはこうでなくてはならぬ。なるほど。うわー見えなかった今行動が。これ、カウンターが出ない。よし来た。これで終わりだ。黙ってる時にカウンター出しちゃうんだよな。やばすぎ。カウンター、いやーやばい。分身したい。カウンター、いや即死。マジかよ。もうしっかりしてよね。やるとするか。任せろ。運心剣。タイミングがわからんなこいつのモーション。ここ、なるほど。3回目でここでカウンター。そむずいな。ここでカウンター。ちょ普通に死んだ。ナチュラルに死にました。やばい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 。じゃあここで一気に劣勢ですけど、まあ、落ち着いてな。やばいやばいやばい。これダメだ。復活させてる暇なんてない。お前命をかけて不思議なタンバリンをするんだ。俺がやる。これで終わりだ。きたー。きたきた。これなわけよ。これで終わりだ。これで終わりだ。これで終わりだ。よっしゃあ、危ねえ。見事、私の負けのようだ。生まれ変わることがあれば、お前たちとまた戦いたいものだな。これは3が発売されるっていう示唆でよろしいですか。やるとするか。深読み系ファン。起きなよ、可愛子ちゃん。え、なにその、素敵。ちょっと聞きますか、もっかい。起きなよ、可愛い子ちゃん。あら、素敵。
あら素敵とか言っちゃって。さあこれでクリアかな。俺が一番輝いてたって当然だろう。いや復活させる時だけだけどね、うん、まあまあまあ輝いてたんじゃないでしょうか。おお来たね。なんと旅の扉が現れた。どうやらこの旅の扉でさらに奥へ進めるようですね。それにしても強い魔物だったわね。無事に住んで本当によかったわ。よし、たぎってきた。この調子でガンガン進もうぜ。え、これもボス行くんかなちょっと気になるとこではあるんだけど。何とんのかな。まだ悩んでんだよな。ここは器用さだわ。もう火力に直結するから。ここら辺はいいんだよな。瀕死状態とかは多分ね、もうちょっとテクい戦いしないといけない時だから、あんまストーリーでそんな瀕死状態どうのこうのみたいなのはやらないかな。まあ、一旦いいや。どうしよう。これ次行ってもうエンディングとかだったらどうしようかね。まあいっか、行くか。